今年で創立70年を迎える日章学園。文武両道でできる人間の育成を図る中学校、そして10学科13のコースからなる高等学校。日章学園はあなたのなりたいに全力で応える学校です。そんな日章学園の魅力を探ってみたいと思います。まずは中学校から。日章学園中学校では全員が部活動に所属し、心豊かに勉強やスポーツに励み、心身ともに調和のとれた生徒の育成に取り組んでいます。バドミントン部、バスケ部、サッカー部、野球部、柔道部、ゴルフ部、ボクシング部、空手道部、バドミントン部。文武両道で夢の実現に向けて頑張ります。続いて高等学校。日章学園高等学校は即戦力を育成するバラエティに富んだ学科が多く設置されています。まずは日章学園ならではの特徴ある学科から見てまいりましょう。昭和43年3月に全国で初の設置となった調理科。なんといっても卒業と同時に調理師免許が取得できるのが最大の魅力。一口に調理師といっても進む道は様々。料亭、割烹などの一流調理人から給食や施設調理を担当する調理職、栄養士、管理栄養士を目指す生徒もいます。やっぱり現場に対応できるとか適応できるような人材育成とか知識をつけてもらいたいと思っております。将来の夢は和食の調理師になって自分の店を持つことです。幼稚園や保育園で子どもたちが喜ぶ美味しい給食を作りたいです。調理の知識を生かした管理栄養士になりたいです。こちらは国家資格製菓衛生士取得を目指すパティシエ科。教えてくださる先生はパティスリーショップ経営やホテルで勤務していたプロのパティシエです。プロの先生が教えてくれるのですごい初めて知ることとかたくさんあってとても楽しいです。私の将来の夢はフランスに留学して自分のお店を持つことです。それ今目標に頑張ってます。こちらは癒しと美のプロフェッショナルを目指すトータルエステティック科。女性の永遠のテーマである美しさについて学習し、高い技術の取得を目指しています。将来は人を笑顔にできるエステシャンになりたいです。じゃあここから読んでもらおうね。特進アスリートは特別進学専攻と特別体育専攻の2つに分かれています。特別進学専攻はロジカルという授業を一番メインにやってます。ロジカルは人に相手に分かりやすく伝える力の育成に一番努力をしています。親や友達がここが楽しいって言ったのでここにしました。この高校にしてもう良かったって思ってます。大学で、税理士の資格と宅建を取り、自分の将来の夢が家業の土木を継ぐっていうことなので、そこに生かしていきたいなと思ってます。特別体育専攻は部活動と勉強との両立が一番の目標です。正直文武両道がとてもきつくて勉強が遅れることがとてもあったけど、今は自分が目標とする大学進学に向かって勉強を頑張っています。将来は生徒から信頼される楽しい授業ができるような教師になりたいです。続いて普通科にはスポーツ進学コース、経営情報コース、矯正コースの3つのコースがあります。真のアスリートを目指すのがスポーツ進学コース。部活動に専念できる環境でスポーツの専門的な知識をはじめ、礼儀作法についても学びます。筋トレの設備とかも整っていてすごくいい環境でトレーニングできています。プロサッカー選手になることです。多くの資格を取得できるのが経営情報コース。3年間で取得した資格を生かし、
幅広い進路選択で進学か就職が選択できます。電卓や簿記をはじめさまざまな基礎を勉強しています。将来は医療関係の仕事に就きたいと思っています。このほか強制コースがあります。さまざまな経験の中から自分にできることを増やしていきます。みんなと仲良くできていて楽しいです。続いて福祉課。高齢化が進行する中、特に求められているのが介護の仕事です。現場経験豊富な教職員が実例をもとに分かりやすく指導します。介護の現場では個別ケアがとても大切になります。一人一人に合った支援や認知症ケア、確かな知識、スキル、そして優しい心を持った人材の育成を目指しています。将来人を助ける職業に就きたいので、さらなる知識の幅を広げるために専門学校に進学したいと考えています。 ICT 時代の主役を目指すならコンピューター化。 Windows を主体とした実習環境のもと、オフィスソフトの利用方法やプログラミングなど実習を中心に習得していきます。情報技術検定合格に向けて勉強に取り組んでいます。将来の夢はウェブ系のエンジニアになることです。美容師を目指すならヘアデザイン科。美容師の基礎知識を学び、カッティング、バインディング、セット、ブローをはじめバランスの取れたトップスタイリストを育成します。すごく楽しくて、中学校とか小学校とかでも学べなかったことが、ここの二松学園に来て美容師に少しずつ一歩ずつ近づいてるような気はします。お客様に愛される技術の優れた美容師になることです。即戦力となる人材を育成する電気科。卒業時に第二種電気工事士免許が国家試験免除で取得できます。近年、高齢者世帯、単身女性世帯の増加に伴い、女性の求人が増加しています。宮崎県内に就職して、宮崎県民の皆さんに電気と笑顔を届けられるような電気工事士になりたいと思っています。女性の活躍が期待されているのは自動車産業も同じです。こちらの自動車科では、多くの男子に混じって女子も頑張っています。で、柔らかい対応と、それに高い知識ということで、非常に会社の方からは喜んでいます。これ今は何をしているところなんですか？これは今エアクリーナーのネジを外しているところです。何かこの作業をすることにおいて気をつけることってありますか？この配線があるんですけど、この配線を気をつけないようにすることです。将来は、立派な自動車整備士になって親に恩返ししたいです。日松学園が誇る10学科13コース、あなたのなりたいが見つかりましたか？どの学科どのコースでも皆さんキラキラと輝いていました。日松学園では一人一人の個性を大切にした教育が行われています。そして日松学園といえばスポーツ先進校、多くの部活動が全国レベルで活躍しています。真剣に打ち込めるって素敵ですね。皆さんも日松学園で楽しい学校生活を送りませんか？体験入学お待ちしています。ここでオープンスクールのお知らせです。日松学園中学校では前期入試を12月6日、後期入試を1月24日に行います。出願期間、試験科目はご覧の通りです。高等学校では10月17日と24日にオープンスクールを、11月14日には学科コース別説明会を実施いたします。詳しくは学校のホームページをご覧ください。